五大湖におけるミシガン湖の一ミシガン湖は北、アメリカにある五大湖のうちの一つの湖。世界では五番目の面積を持つ淡水湖であり、完全に一つの国の中にある湖としては世界最大である。ミシュガンはもともと湖そのものを指す言葉で、オジブー英語で偉大な水を意味する道神に由来すると言われている。 面積は58,016平方キロメートル。最も深い場所の水深は281メートルである。南北の長さは494キロメートル。東西の長さは190キロメートルに及ぶ。貯水量は4,871キロ立方メートルである。ヒューロン湖と同じく海抜177メートルで、二つの湖は牧の海峡によってつながっている。 ミシガン湖とヒューロン湖は水面湖が同じであることから地質学的に一つの湖ということもできる。五大湖の中で米国国内のみにあり、カナダとの国境の一部でない唯一の湖である。南側から時計回りにインディアナ州、イリノイ州、ウィスコンシン州、ミシガン州に囲まれている。湖の周囲には数多くの町があり、3万人以上の都市だけでも16を数える。 イリノイ州シカゴはその中でも最も有名な都市の一つである。湖の南端は大規模な工業地帯になっており、沿岸の人口は約1200万である。ミシガン湖は美しい砂浜でも知られており、ミシガン州西部やインディアナ州北部の砂浜はよく知られている。ミシガン州の対岸にはウィスコンシン州があるが、水平線の彼方にあるため直接見ることはできない。 いくつもの国立公園と州立公園が湖岸にある。スリーピングベア国立小浜公園とインディアナ国立小浜公園が代表的な国立公園である。また、湖岸の一部がヒワター国立公園やマニスティー国立公園に組み込まれている。ミシガンアイランズ国立自然保護区はミシガン湖の一部を含んでいる。ミシガン州ルディントン市からウィスコンシン州、 マニ投資にカーフェリーが運行されている。ありがとうございます。